内田さん、ありがとうございました。弾き終わった後に話すってピアノの方は苦手なんでしょうか。ちょっとアドレナリンがすごく出てアドレナリン出てますか。はい、わかりました。さて内田さん、現在どのような活動をされていますか。はい、ソロや室内楽の、演奏活動をするとともにピアノ講師をしています。内田さんは大学時代に社会活動賞という受賞をね、いただいたとプログラムに書いてましたが、これからどのような活動を考えていらっしゃいますか。これからこれまで学んだ経験をもとに、たくさんの演奏活動を通して社会に貢献できるような演奏家になりたいと思ってます。すごい、社会に貢献できる演奏家、素晴らしいですね。これからも期待しています。ありがとうございました。ありがとうございました。